ネズミの相撲。昔々あるところに貧しいけれど心の優しいおじいさんとおばあさんがいました。ある日のこと、おじいさんがいつものように山へ行くと、はっきょーい、なかったなかったという声が聞こえてきます。はて、何の声だろう。おじいさんが覗いてみると、2匹のネズミが相撲を取っていました。あれはうちの痩せネズミと金持ちの家の太っちょネズミだ。おじいさんの家に住んでいる痩せネズミは力がないため、何度やっても太っちょネズミに負けてしまいます。おじいさんは家に帰ると、おばあさんにネズミの相撲話をしました。あれじゃあかわいそうだ。なんとかしてうちの痩せネズミに勝たせてやりたいね。するとおばあさんが、それじゃあうちの痩せネズミにお餅を食べさせてやりましょうよ。きっと力がつきますよ。そうじゃ、それがええ。おじいさんとおばあさんは早速お餅をついて、痩せネズミの住んでいる穴に転がしてやりました。さて次の日、痩せネズミと太っちょネズミはまた相撲を取りました。でも今日はおじいさんの家の痩せネズミが何度やっても相撲に勝つのです。不思議に思った太っちょネズミが痩せネズミに尋ねました。痩せネズミくん、どうして急に強くなったんだい？痩せネズミは得意そうに言いました。実はね、昨日おじいさんとおばあさんがお餅をくれたんだ。だから力が強くなったんだよ。いいなあ。僕の家はお金持ちだけどケチだからお餅をついてくれないんだ。それなら家へおいでよ。おじいさんはきっと今夜もお餅をついてくれるから、君にも半分分けてあげるよ。本当に嬉しいなあ。それを聞いたおじいさんは2匹分のお餅をネズミの穴に入れてやり、おばあさんは2匹のネズミに小さな回しを縫ってあげました。家に帰った2匹のネズミはお餅と回しを見つけて大喜びです。喜んだ太っちょネズミはお土産に持ってきた小判をおじいさんとおばあさんにあげたので、おじいさんとおばあさんはお金持ちになりました。貧しくても優しい心を持って人に親切にしてあげれば、いつかきっと幸せがやってきます。